すでに夏休みに入った情報学部ですが、今日はたくさんの高校生でキャンパス内が賑わっています。それではオープンキャンパスの撮影に行ってみたいと思います。それではお話を伺っていきたいと思います。まずは自己紹介お願いします。はい、情報社会学科の3年遠藤涼子です。よろしくお願いします。で、今メディア研究会の展示のところにいらっしゃるんですけれども、具体的にどのような展示をされてるんですか？はい、こちらメディア研究会の展示ではオリジナルと模倣についての展示をしています。模倣というと一般に悪い意味でパクリっていう風に取られることも多いと思うんですけれども、そういうことだけではなくて元の作品を知っていることで模倣された作品を見た時に感じる面白さ、パロディなどのそういう模倣にもいろいろ種類があるということを展示で表しています。そうなんですね。情報学部ではやっぱこういうことも勉強しているってことでいいですかね？はい、そうなりますね。今日実際ご高校生の方とか見に来てたと思うんですけど、反応とかどうでしたか？そうですね、結構展示で長く泊まって見てくださる人も結構いて、あとどういうものに興味があったかっていうのをこちらからお尋ねしてみるとかなり興味を持ってくださって、なんかこれが面白いと思うっていうことを言ってくださったりして、なんかすごく意欲高く来てくれてるなっていうのがありました。確かに視覚的に見ても知ってるマークとかキャラクターとかあるから分かりやすいですよね。そうですね。今静大の先輩なわけですけれど、なんか今後入っていきたいっていう後輩たちに静大の良さとか情報学部の良さとかって何かありますか？そうですね、静大情報学部って情報って一般に聞くとパソコンってイメージが強いと思うんですけれども、それにとらわれず結構いろいろな種類の勉強ができるので、視野を広げるのにかなり適しているなと思います。ありがとうございます。インタビューの方を始めたいと思います。よろしくお願いします。最初に簡単に自己紹介お願いします。はい、情報学部情報社会学科4年蟹沢です。よろしくお願いします。ちなみに、蟹沢さんは何研究室に所属されてるんですか？田中修吾さんの研究室に所属しております。今その田中先生の研究室の展示をされてるってことなんですか？どのような展示されてるんですか？今回はですね、漫画とかアニメとかあるいは映画とかですね、そういう身近な部分でこの日本のものとフランスのものでどういった違いがあるのかっていうのを簡単に紹介しています。ありがとうございます。やっぱフランスのとの違いとかって何かあるんですか？日本とフランスの違い。そうですね、単純に言葉が違うっていうのもあるんですが、そうですね、文化によって例えばポスターなんかだとその写ってるもの描かれてるものがやっぱり違うんですね。そうなると、それぞれ文化によって作品をどう受容するかっていうところに違いが出るというところで、研究の一つ対象にしてます。はい、ありがとうございます。今日オープンキャンパスなんですけど、高校生の方とか見に来られましたか？そうですね、結構足止めてくださる方いて、結構興味持ってくださる方もいっぱいいましたね。はい、やっぱ情報学部とはいえこういった表現のところも勉強されてるってことなんですか？そうですね、情報っていうとどうしてもパソコンとかインターネットプログラミングになるんですけども、これもやはり、コミュニケーションっていうのも情報、作品っていうのも情報で、それをどうやって発信してどうやって受け取るかっていうのも情報っていうののやり取りになるんで、そういった部分で情報学っていうことをやってます。ありがとうございます。じゃあ最後に今日オープンキャンパスで見に来てくれている高校生とかもいたと思うんですけど、なんか後輩に情報学部の良さみたいなのとかありますかね？メッセージ。そうですね、オープンキャンパス来てもらった人は分かると思いますけど、それぞれブースがいくつか並んでる中でやってることがバランバランなんですね。その分どういうことかっていうと、幅がものすごく広いので、自分がどういったことに興味があってどういったことをやりたいのか、そういうことをね自由に見つけられる良さがあると思うので、そういうところをぜひ、見つけられるような学生生活を送ってほしいですね。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。今日オープンキャンパスに参加した高校生はミニ講義に真剣に耳を傾けたり、研究室展示を見たり、積極的な姿勢が見受けられました。ぜひ静岡大学に入学していろいろなことを身につけてもらいたいですね。以上、浜松キャンパスよりお送りしました。